皆さんどうも、ゆっくり霊夢です。今回もよろしくね、ゆっくり魔理沙だぜ。U23 日本代表が初戦を最高の形で滑り出したのに対して、なでしこはやや厳しい滑り出しになりましたね。そうだね。初戦から世界ランク1位のスペインは厳しい相手ではあるんだけど、ワールドカップでは見事にスペインを撃破しただけに期待して観戦してた人も多かったと思う。しかしスペインは強かったね。結果で言うと先制して追いつかれて後半に耐えきれずに逆転されて1対2で敗れた感じですけども、点差で言えばもっと点差がついてもおかしくなかったかもしれませんね。技術的にもスペインの方が1枚上手、対角面、スピードでも相手に上回られ、フリーキック以降は見せ場もなかった試合。攻撃に転じようとしてもすぐに潰されてましたね。スペインが1枚上手だったと認めざるを得ない。ただこれで終わったわけではないからね。試合後に池田監督は、基本的にスペインのやる形は変わらずに、それが経験を積んでグレードアップしている状況だと思う。切り替えの速さ、ボールの動かし方、インサイドハーフの飛び出しとかは、スペインはスペインだった。とワールドカップで戦った時から格段に成長していたスペインの強さを認め、初戦では色々な結果があると思っていた。最後まで規律を持って戦ってくれた。とこの結果も想定範囲内だと視線手をねぎらった後に、2戦目、3戦目で取り返せる。次に向けてしっかり準備したい。とブラジル、ナイジェリアと続くグループリーグの次を見据えていた。ブラジル戦は本当に正念場ですね。ブラジルはナイジェリアに1対0と勝利を収めているからね。引き分けさえ許されない、そんな試合になるんじゃないかな。ブラジルは昨年の海外遠征や CB リーブスカップなどでたびたび対戦している相手。スペインほど手も足も出ないって相手ではないかもしれませんけど、難敵であることに変わりはないですね。なでしこのこともよく知ってるでしょうし。そうだね。スペイン側も今回のなでしこをかなり意識していたようで、決勝ゴールを決めたカルデンテは、想定していた通り、私たちは苦しんだけど、ワールドカップでは敗れていただけに、日本に勝てて良い気分だよ。リベンジを考えるのは時に危険と言える。もし果たせなければ、さらに悔しい思いをするからね。と試合後に語っているようにかなり日本を意識していたわけだし、同点弾を上げたボン負けも、得点できてハッピーだけど、何よりも勝利が嬉しい。とまず日本に勝ったことを喜び、日本戦はいつも特別で、昨年4失点を喫していれば、なおさらそう。良いスタートは非常に重要だった。日本相手には特にね、私たちは他の試合よりも良い感触を得ていたし、それはピッチ上にも特別な相手への結果にも現れた。とグループ初戦という大事な試合以上に日本戦ということを意識していたというコメントをしている。現世界王者でランキング1位という正真正銘の最強国にここまで言われるのは悪い気分ではありませんけど、ブラジルやナイジェリアも日本には似たような感じで臨んでくるわけですよね。これはかなり気合を入れないと。この後のブラジル代表は五輪に女子サッカーが採用されて以降、すべてに出場している言わずと知れた強豪。さらに言えばすべてで準々決勝以上に進出している安定感もあり、女子サッカーのレジェンド、マルタにとって最後の五輪。モチベーションも高そうですよね。いつも以上に難しい試合になる予感。そしてナイジェリアはFIFAランクで言えばスペインの1位、日本の7位、ブラジルの9位、から大きく離れた36位。それだけ見たら難しくなさそうですけど、ワールドカップでは確かグループ突破してましたよね。昨年のワールドカップではややスパイ疑惑で揺れているけど、東京五輪で金メダルのカナダと引き分け、日本と並びアジアの強豪であるオーストラリアには3対2で打ち勝ち、見事にグループを突破。決勝トーナメントでは準優勝のイングランドを相手に PK 戦の末に敗退と世界トップに引けを取らない実力。というか、普通にナイジェリアの戦績が強豪国のそれなんですけど、バルセロナのような欧州のビッグクラブでプレーしてた選手はもちろん、ウィーリーグのマイナビ仙台レディースに所属するディフェンダーオケケのような選手もいるからね。日本のことも知ってる選手がいるのはやや不気味ですね。残り2試合で連勝できれば突破は見えてきますが、実際はどうなんでしょう？まずはブラジル戦次第という感じですが、もちろんここから連勝してグループを突破できればスペインとは決勝トーナメントで別の山になるわけだし、理想としてはここから連勝して、決勝でスペインにリベンジという形だけど気になるのは昨日負傷した清水。後半、相手の攻撃に対応していた清水は接触があったわけでもないのに、地面に倒れ、そのまま続行不可能に。清水は守備でも攻撃でも欠かせない選手ですもんね。池田太監督は試合後、清水の状況について言及。今本当にメディカルの報告待ちということで、私もわからないです。とコメントを出していたけど、現状でも清水の状況については詳細な情報が上がってきていない。
長期離脱ということになると、なでしこにとっては痛手すぎますね。まだ不明だけど、元日本代表ディフェンダーの栗原雄三氏は負傷した映像を見て、逆を取られて抜かれた時に変なところに力が入ってしまった感じ。前十字靭帯、内側靭帯、半月板。膝を痛めても多少動ける選手がいたりしますけど、立つこともできない、足もつけない状態だったのでかなり重傷なのかもしれません。と懸念を示している。実際に可変システムを取っていた後半、清水が抜けた後に右サイドから失点をしており、栗原氏も、清水の存在はやはり大きかった。よく耐えていた中で予期せぬ形で選手が抜けると、ふっと力が抜けてしまうことがあります。周りの選手たちにも動揺があったのかもしれない。と今後に大きく負傷になるかもしれないという風に語っている。遠藤に続いて清水もいなくなると池田監督的にも苦しそうですね。13日のガーナ戦で負傷したディフェンダー北川光、19日に非公開で行われたコロンビアとの練習試合で負傷した林穂乃香と、負傷者が続出している状況だけど、主将の熊谷は今後について、悔やんでいる暇がないので、次に向けて何としても勝ち点を取りに行く。予選突破に向けて自分たちができることを全てやるだけ。と語り、この試合で消えることも多かったミッドフィルダー長谷川も、次の2戦は全く違った戦いになる。ボールを握り、主導権を持って攻撃ができれば、いい形もできる。とコメント。他の選手からも、悔しいが、ここで下を向いていられない。ブラジルとナイジェリアに勝つことと、得点が大事になる。と口々に先を見据えたコメントが目立った。清水の状態はどうあれ、出れる選手でベストを尽くしてほしいね。ですね、まずは勝ち点3。スペインに敗れたからといってグループ突破がなくなったわけじゃない。3つのグループに分かれて戦っているグループリーグでは、2位まではグループ突破、3位でも3つのグループで上位2位までに入っていれば突破は可能。最悪勝ち点3ぐらいでも突破できるかも、ってことですか？東京五輪でも日本はグループ3位でその枠からの通過だったし、同様の方式では2012年ロンドン大会でニュージーランドが勝ち点3ながらグループ突破を果たしている。ただ過去の傾向から言って、勝ち点4が必要になることが大半。連勝はせずとも、これ以上の敗戦は許されないってことですね。狙いを持ったボールの動かし方、前線の運びなども、やれていた部分はゼロではなかった。と池田監督も語っていたように、なでしこの良い部分も随所には出ていた。ブラジル戦では内容はもちろんだけど気持ちを切り替えて勝ち点3を取れるように頑張ってほしいね。清水の状態が気になる人も多いと思いますが代役の選手を信じて、しっかり応援していきたいです。男子と対照的な大会の初戦になったけどまだ取り返すチャンスは残されている。なでしこの次の試合に注目しよう。目標の金メダルに向かってまずは次のブラジル戦で勝利、ナイジェリアにもベスト8もベスト4も勝って、決勝でスペインにリベンジしてほしいですね。当チャンネルはゆっくり解説の他にも小ネタやネット反応集もやってます。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。コメントやいいね、励みになります。ゆっくりしていってね。